ちゃ寒い。すごい風。とりあえず気をつけて。今日ちょっと馬の具合が悪いから危ない。ぶっ飛ぶかもしれない。左手前から行こうかな。これどっちの方がいいかな。あじゃん。今日慎重に乗らんと危ない。この風は危ないから。飛ぶかもしれない。端っこの方行ったからね。ゆっぱ。今日はちょっと愛ちゃんのテンションがやばいわ。危ない。気をつけて。よしよし、いいか。すごいわ、風でヨロヨロする。ってなる。ちょっともう、とりあえずは、落ち着いてきはった。よし、行こうか。キュッ。よし、いいか。いいかやな。落ち着いて。そう。ちょっと折り返しを緩めておこう。ちょっと緩めといた方がいいな。いい子だね。いいか。よし、行こう。はまらへん。もうちょっとはまって。そう。いい子だね。よし。そう。もうちょっとはまって。もう一回が乗りも。ダメや、はまらん。今日は硬い。体が。そう。もうちょっとはまって。そう。オッケー。
うん。全然進まない。風の抵抗で、前に進まへん。やばいね、これは。よいしょ。1、2。もうめっちゃ風来たら前進まへんわ。すごいな。1、2。1、2。反対か。はい、じゃあ。ヒューンって言ってる。カラスも。グッバ。ああ、いいか。よいしょ。だから持たれるんじゃないよ。中にはまって。そう、いい子、いい形。もうちょい。そう。いい子だね。よし、いい子。そう。これか。そう、いい子。そう。タラーンとして。バ。ああ、いい子。ああ。もう一回。元気。1、2。浅め。まっすぐ。もっと降りて。そう。1、2。そういう感じ。小巻きして。